よし。おー。できた？ダメだって言われる。ふふふ。
ここで使うチェアがある。お尻と椅子がひっついた。Oh yes, oh yes, チェアボーイ。椅子からお尻が離れない。それはさておき、頑張れ日本。椅子と一緒に応援だ。おいっす。太鼓叩くよ。ドンドンドン。ドンドンドン。フレー、フレー、お尻フレー。あれ？椅子がないのが混ざってるぞ。これはなんだ？バケツ。せーの。椅子とバケツ。全然違う、全然違う。椅子とバケツ。椅子は座るもの。バケツは液体を汲むもの。椅子の応援だ。おりゃないっす。もう溶けとる。絶対熱いから気をつけて。
おっとっとっと。はいどうぞ。つきます。いただきます。ちょっと多めになりました。ありがとうございます。残ってる。楽しかったね。